ここは地鶏のお店です。地鶏炭火焼き定食1780円、これをいただきます。いろりでこのお肉を焼いていきます。野菜も新鮮です。ではノンアルコールビールをいただきます。地鶏の美味しい焼き方が書いてあります。これを参考にして焼いていきましょう。では皮から焼き始めましょう。店内はいろりがある床張りのお店です。天井は透けて黒くなってます。いい感じに焼けてきました。やっぱり炭火はいいですね。それでは早速いただいてみます。さらにもう一個いただきましょう。泡ご飯に生卵、そして味噌汁と漬物がつきます。泡ご飯の上に生卵をのせて醤油をかけます。おいしそうでしょう。 TKG いただきます。いやー、美味しかった。
今日はですね、阿蘇の方の道の駅に来てます。で、阿蘇の道の駅は、阿蘇山を挟んで、両側にあるんですけれども、今まで動画で上げてきた阿蘇の道の駅は、道の駅阿蘇なんですね。で、今回はその反対側、の道の駅に泊まってます。で、ここすごい阿蘇山が正面に見えて景色がいいんですけれども、結構連休だからですね、車中泊してる人がむちゃくちゃ多いです。モンベルの店舗があって、あとまあ阿蘇の名物の赤牛を食べさせるようなかなり大きなレストランがあったりとかで、大規模なこう道の駅なんですけども、それでも大きなキャンピングカーから私みたいな小さなキャンピングカーまで、さまざまなキャンピングカーがですね、もうかなり止まってます。その割には結構静かなんで、まあ、今ゆっくり飲んでるところなんですけれども、実は明日またちょっとイベントがありまして、むちゃくちゃ早く起きなくちゃいけなくなってます。で、あと、まあ、これ一杯飲んだら、まあ、ちょっと今日は早めに寝ようかなと思ってます。それじゃあ、おやすみなさい。ここで友人2人と待ち合わせです。待ち合わせまで時間があるので散歩してきます。昨晩話してたイベントは、この山に登ることです。木島岳に登ります。
友人3人合流できました。登るときはここばっこを切った感じで、ああなるほどね。すごいね、あんなとこまで見えるんや。そうそう、素晴らしい。もうちょっとなかったらね、向こうまで見えてるですね。今日ガスっともんな昨日も。半分超えとるけ、まだ半分かよと思ったろ。頂上までは半分も超えとる。だけおはち回らんで待っとってもいいって。さっきおったとこあそこやもんな。そこが頂上よ。すごい。凍らすところが。そしたらこれの周りはグルーですね。そうそうそう。それが多分おはちの縁やね。あれと思う。入り口のとこですね。うん。お鉢のとこは舗装してないでしょ、さすがに。これ動画見比べたら少し上がっとるのが分かるのかい並べたら。はい、到着。これがちょっとあ、お鉢回りしよう。でもある人してますよ、ほら。松岡さん、行かんでよかったですか。
あの時間から登ったらちょうどゆっくり回って降りてきて飯食ったらちょうどいいぐらいですよね。これなんすかね、これ。これはキースミレ。この赤いのはなんすか。赤いの？これは醤油のキャップ。はい、オッケー。おー、帰ってきたぞ。あれ由来方やろね。だけどそのカドリードミニオン。熊牧場からヘリコプターでビューって乗って3人乗りぐらいの河口までブツアーがあるらしいよ。俺があんなに休んでたのに。そうそうそう。片道1時間コースか。いや頂上実際登ってみて、ここはスニーカーでも登れるくらい気軽な山です。非常におすすめです。まあ友人は宿泊してましたけど。